台風は人々に被害を与える恐ろしい存在だが、実は地球に必要不可欠な役割を果たしている。高温の熱帯地域から寒冷な中緯度地域へと熱を運び、気温差を調整しているんだ。年間を通じて発生する台風は、干ばつに悩む地域に恵みの雨をもたらし、農作物の生育に大きく貢献している。また、台風は海の表層と深層の水を混ぜ合わせ、海洋生態系の栄養バランスを整える重要な働きもしている。台風は強風で種子を遠くまで運び、植物の生息域を広げる自然の仕組みとしても機能している。さらに、沿岸部の砂浜を浸食から守る効果もあるんだ。このように、台風は地球環境のバランスを保つ上で、なくてはならない存在なんだ。